見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。定位19年、91歳で惜しまれつつこの世を去った国民的作家、田辺聖子さん。没後年の今年、195年から7年までの青春期を綴った日記が発見されました。記されていたのは、大空襲、敗戦、父の死、作家への夢。戦時下、終戦後のままならない日々を、作家志望の18歳はいかに書き過ごしたのでしょうか。日記をまとめた、田辺聖子18歳の日の記録、文藝春秋、より一部抜粋して、戦時中の日記を紹介します。前回の1回目、後編を読む。何を書こうか。5月5日金曜日、用紙がたくさんあるので、私はノートを妹と一緒に作った、札できて嬉しい。これだけはどうかして焼きたくない。何を書こうかと楽しく迷っている。おばあさんが福知山から帰っていらっしゃる。りょうちゃんも家にいるので久しぶりに7人になり賑やかだ。おばあさんは、服部へ行っても福知へ行っても結局はこの家が一番いいんやろう、とお母さんが言っていた。そのくせに、家へ来ると、服部へ物を持って行ったり、福知へ持って行ったり、キューキュー、キューキューとしている。あちらこちらに心を置いて結局その中のどれ一つにも落ち着けないのであるから、どこへ行っても嫌がられるらしい。私の家へ来ても、服部のおばへパンを運んだり、なんやかやけん、やる。お母さんは慣れているが、服部のおばや福知のおばたちは、それを心よく思わない。おばあさんも時期に喧嘩して気が合わず、そうこう、そうこう、と帰ってくる。あの子も、この子も、で、服部と家と福知と京都との間を、いい年をして幾度も往来し、勝てて加えて、この頃はボケていろんなものを忘れたり落としたりして苦笑している。私たちが大騒ぎするのを抑えて強い手なんでもないもののように言っても、その口の下から、下たことした、とつぶやくのだから、さすがに年寄りだ。劇団へ入った重視。ところで面白いことがある。服部のおばの長女で私の重視のことである。六波、古川六波、喜劇俳優、昭和の喜劇王、と歌われた。昭和10年に東宝に入り、古川六波一座を組んだ、か東宝かよく知らんけれども、なんかそういう劇団へ入ったらしい。ずっと前から、そればかり考えていて、希望していたけれど、家の問題もあるし、と言うそうだ。田原さん、同級生に私はこの話を面白おかしく話してやったら、田原さんはキャラキャラ笑っていた。私はありのままに言ったら家の恥だから脚色したのである。遠縁の人だけれどね、六波一座に入りたいと言い出してね。親族会議で会、け、叱らんことを言うと&シャープ107、誰かの、私は言いながら、嘘だと思って自分自身が嫌になった。今日、おばあさんが、服部から帰ってきて、梅田の地下かなんかへ試験受けに行って通ったそうな、どんな試験ですの、とお母さんはパンを焼きながら鼻で削ったように言う。歌うのや、おばあさんは、ケロリとしている。へえ、とお母さんは意外そうに言った。そいで、今度は東北の方へ巡業に行くんやて。何でも物資、物、があるそうやな、おばあさんは気楽なことばかり並べている。もはや、お母さんは返事もしない。